レンタロウよ、薬が可愛くて可愛くて戸惑っているのだな。なぜそれを。実はさっき君が飲んだお茶には折り薬が入っていたのだ。なに。薬はな、レンタロウに一目惚れしてしまったのだ。大好きなのだレンタロウ、薬と付き合ってくださいなのだ。なんて、惚れ薬を飲んだレンタロウに振られるわけないのだけどな。おえーもういい子だ。なんだなんだ、人の告白におえーって、失礼なやつだな。君デリカシーって知ってか。人の懐でしょんべんできるやつに言われたかねえよ。そんなんじゃない、惚れ薬を吐きたいんだ。なんで、惚れてるはずじゃ薬の効きが弱い。いや、そんなことより、そんなに薬と付き合うのが嫌なのか。薬はこんなにレンタロウのこと大好きなのに、こんなに薬がタイプじゃないのかよ。こっち来ちゃう。こうなったら薬漬けに。違う。薬なんかじゃなく、ちゃんと俺の気持ちで受け止めたかったんだ、君の告白を。拒絶反応だ。まさか薬好きになってほしすぎて惚れ薬を酷使すぎた。レンタロウ、薬の効果を打ち消す薬なのだ。これを飲むのだ。ダメだ、拒絶反応が強すぎて薬を飲むどころじゃ。こうなったら無理やりにでも。拒絶反応は収まったのだ。でもこれで惚れ薬の効果も消えちゃったのだ。え？あ、でもまだ全然可愛く見えるままなんだけど。え？え？お、薬の効果は間違いなく消えたはず。まさかさっきの拒絶反応はもともと薬に惚れていたから、それ以上惚れようがなく引き起こされたものだったとか。レンタロウ。はい。お願いだから薬と付き合ってください。土下座告白。大好きすぎる、もう超好き、薬と同じくらい好き。何でも言うこと聞くからお願いします、どうか。いやそんな、頭を上げて。昨日の。ああそうか、口移しの時に薬の効果を打ち消す薬を、薬も少々飲んでしまったのだな。薬の効果、これが薬の本当の姿なのだよ。不老不死の薬の失敗作の影響で普段はあの姿だがね。ラスボスみたいなもん作ってた。こうして元に戻れるのは数十分だけなのだよ。ああ、ちなみにああ見えて薬は3年生の科学部部長だ。え？先輩？まあ、この姿は視力も落ちるし髪も邪魔だし、実験にはあの姿の方が都合がいいのだよ。あの子が先輩で、昨日のあの人で、運命の人で、つまりこちらこそお願いします。土下座告白返し。わあ、とっても嬉しいのだよ。え、この姿であの距離感なの、やば。あ、そういえばおむつ替えなきゃ。そのビジュアルでおむつの話。